激辛ジョイス、今日もみんなの心に気をつけちゃうぞ、やってきました。はい、今宵は原宿近くにいるんですけれども、今回はですね激辛中華料理になります。今回のお店がトンポという、中華料理屋さんになるんですけども、激辛麻婆豆腐が あるということで、今回ここに挑戦していきたいと思います。でね、まあこれはね、わけあってね、今回ね、実はあの僕ね、これ2回目なんですけれども、まあ今回ちょっと紹介させていただくんですけども、なかなかちょっと食べるのが難しい話はちょっと最近激辛ブログ、激辛ジョニーのスパイス堂で始めたので、そちらの方をちょっと詳しくは見ていただければと思います。裏話をちょっとそこで話したいかなと思います。それでは早速いきましょう。トンポ、こちらはね、あのまあ中華料理屋さんというかね、あのまあ中華居酒屋みたいな感じですね。こうあのカウンターがこうバーっとこう広くなってて、本当にこう飲み屋さんといった感じです。で、紹興酒とかあったりとか、もう中国の料理とかお酒を取り揃えたような中華居酒屋ですね、いう感じになります。おー、来ました。あ、おー、いただきます。さあ、トンポーさんの激辛麻婆豆腐、お手並み拝見ですよ。トンポー、わー、やっぱね、この豆板醤とホワジャオですかね、中華料理独特のスパイスの香りが、漂ってまいります。それではまず一口いただきましょう。うわー、なかなか辛いぞこれ。ホワジャオが入ることによってより辛みが倍増されております。結構辛いね、やっぱ。原宿にこんな中華料理屋さんがあるとは思わなかったですね。ものすごいボリュームだ。なんでトンポーって言うんですか、このお店の名前。トンポーってどういう意味なんですか。トンポーは昔中国、はい、宋の時代の詩人の名前。はい、トンポーっていう詩人の方がいらっしゃった。この人を知ってる。この方、そうなんですか。まあ、これはすごい写真ですね。これ撮っていいですか、これ。ダメ。ダメ。ここで展示覧会やってた。久しぶりにこんな汗をかきました。唐辛子成分のカプサイシン効果でもう第二このサウナ状態です。じゃあ残りわずかになってきましたんで。ごちそうさまでした。それでは早速辛さレベルの発表をしていきましょう。トンポーさんの激辛麻婆豆腐辛さレベル、じゃーん、 6.5 でーす。唐辛子と豆板醤、そして、ホワジャオの効いた、辛みとしびれを、感じつつもね、しっかりとこうひき肉の旨みがぶわーっと口の中に、広がるような旨辛麻婆豆腐でした、ね、やっぱりこの、まあ、中華料理居酒屋のね、この雰囲気、情緒あふれる感じがまた、いい味が出て、胸もお腹もいっぱいということで、非常に満足できました。はい、この通りね、汗も、かいてデトックス効果でこの冬激辛麻婆豆腐を食べて温まってはいかがでしょうか。というわけで、もしこの動画がよければチャンネル登録よろしくお願いします。ツイッター等々も更新してますね。フォローお願いします。トンポ。